ショールス川はアイスランドで最も長い川であり、その長さは約2 3 0トルである。アイスランド島の南部を流れる。ティンダフィアトラヨークトルとエイアフィアトラヨークトルの間を流れるショールスアウ・ショールスアウは、ホーフス氷河に源を発し、アイスランド中央高地の山あいを細く流れる。下流では、低地に流れる前にトゥングナー川が合流する。また、 約千年前のバイキングの住居が再現されているストングのあるショールサウルダールルを流れる。定地ではショールス溶岩、原の東を流れる。下流の川幅の広くなったところにはアウルネースという中州がある。そこにはかつてシングが置かれており、現在の県名アウルネーススらの語源となっている。ショールはアイスランド語で大牛の意味である。 ランドナーマーボークには、ソルケトルの息子ソラリンは、船でこの川の河口にたどり着いた。彼は、船のへさきに、牛の頭を飾っていたとあり、このことからショールスの名前がついた、とされる。ありがとうございます。